こんにちは、みほです。今日も動画をご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、お金が貯まる運気アップについて紹介したいと思います。これは全シャリを私がやってて、その全シャリ提唱している桜庭剛先生に教えていただいたんですけれども、お財布にこれを入れるっていう方法です。でこれはね、何かっていうと、お香の香りがするアイテムなんですね。でどこのものかというと、銀座香珠っていうところの、これ名刺香って書いてます。パーソナルパフュームっていう商品なんです。ですごいね、これちっちゃいんですけど、香りがいくつかあります香りがいくつかあるんですけども、その中で1万円札が好きな香りがこのキャラの香りらしいんですね。キャラって香木ですよね。昔なんか炊いたりして使ってたやつなんですけども、その香りのものです。キャラって書いてる、あ、ここにね、キャラって書いてるんですね。これです。で私は3つ買って、1つはもう友達にプレゼントしたんですけど、もう1つもね、別の友達にあげようかなと思っていて、で1つはね、自分で使おうかなって考えてます。で買うのがね、今回初めてなんで、ちょっと中身開けていきたいなって思います。でこれ香りのものなんですけど、私今ちょっと風邪がまだ治ってなくて、鼻が壊れてるんです。だからね、なんか正確にわからないかもしれない。香りのものって好き嫌いがあるんですけど、私は割とどんな香りでも好きなタイプですね。これは説明書かな。読みますね。ご自分の香りとして名刺入れに、名刺にほのかに香りが移ります。バッグなどにも忍ばせてお使いください。香りはご使用の条件により多少異なりますが、約半年間ほど持続しますって書かれてます。で香りの種類は、キャラ、白檀、源氏の香り、ムスク、ローズ、フローラルブーケ、モダンブーケ、7種類もある。1,2,3,4,5,6 の7種類あるみたいですね。なるほど。ちょっと開けてみよう。こんな紙のやつに中身が、匂う鼻が治ってきたかもしれない。こんなのです。わかるかな、ちょっとその辺の紙。こんなね、なんか、カメラってこっちか、こんな感じの、ぷにぷにした、ぷにぷに、何、ジェルみたいなのが入って、ジェル、入ってて、なんかビニール袋ですねに入ってます。こんな感じで、注意事項として、この袋が破けて中身が染み出しちゃう恐れもあるらしいので、強くね、圧迫しないでくださいって書いてあります。また直射日光、高温多湿のところは避けて、子供さんやペットの手の届かないところに置いてくださいっていうことですね。あとは衣類とか革製品とか、あと塗装面、プラスチック、印刷面に直接触れぬようにご使用ください。多分香りの影響でね、色がなんか移っちゃったり退色したりするのかな。そう書いてますね。食べられませんっていうことでした。まあこれ食べる人おらんと思うけど、はい、こんな感じ。これをね、桜庭先生は1万円札が好きな香りなので、お財布に入れておくといいよって言ってました。なので私もね、今日からこれ真似して入れてみたいと思います。値段の方は、私は楽天で買ったんですけれども、単価が税込みで385円です。で送料が、これメール便みたいなやつかな、送料が180円でした。はい、
ね、何枚やったかな、ちょっとまた調べて書いとくんですけれども、何個ぐらいまでかは全部180円の送料でまとめて送ってくれるみたいです。こんな封筒みたいなのに届いたんですけど、薄っぺらいのでまとめ買いしても送料は180円で収まるっていう風に書かれてました。はい。で、実際の香りの表現なんですけど、香りってね、言葉で言う難しいですよね。何やろ。キャラって皆さんすぐ分かりました？私キャラよく分かんない。でもなんか白檀って言われてもはーって思うし、キャラって言われてもはーと思うし、香木、そんなに思ったほどきつくないし、なんて言ったらいいんかな、タンスの匂いでもないし、もっといい匂いです。なんか高貴な香りがする。これが1万円札が好きな香りなんですね。これを好きになったら、まあ自分も1万円札の気持ちがわかるって感じかな。はい。すいません、余談やった。はい、今日は銀座香住さんの名刺香、キャラの香りを紹介しました。ここまで動画をご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録もお願いします。バイバイ。